こちらの動画は15カ国語の翻訳字幕が使えます。はい、どうも皆さん、こんにちは。ひでチャンネルです。今回はイラストワンポイントアドバイスということで、オンラインサロンにご投稿いただいたこちらのイラストを添削していってみたいと思います。背景との合わせ方や塗りの考え方、線画について添削いただきたいです。絵の内容としては、夜更かしの歌のキャラクターを実際の背景に合わせてみたものになります。イメージ的には初めての夜の街を2人が案内してくれている感じです。手法としてはアニメ塗りを真似た塗りのイラスト A を別個として考えて作成し、背景と合わせて A' としています。A' とする際にはオーバーレイや色トレスなどで背景に印象が合うよう工夫してはみました。ただどことなく浮いている感があります。添削してほしいところとして、1、A の段階のイラストでの改善点、構図、デッサン、線画、その残し方、塗り、影の付け方など。2、A' とする際に見落としていること。この辺をどうにかすればイラストが良くなるのかなと考えていますので、ご意見伺えればと思います。よろしくお願いします。皆さんの中にもこの質問者様のようにキャラクターと背景が合わずに悩んでいる人も多いかと思います。背景の空間とキャラが合っていなかったり、色味が馴染んでいなかったりすると、せっかくキャラクターがいい感じに描けても、違和感のあるおかしな印象の絵になってしまいますので、キャラクターと背景は違和感のないように合わせて描けるようになりたいところですよね。ということで今回は、キャラクターを背景に合わせて描くコツについて、こちらのイラストを添削しながら解説した動画をお届けしていきたいと思います。この動画を最後まで見ていただければ、背景に合わせてキャラクターを描くときにどうすれば違和感なく馴染ませることができるのか、その描き方とコツが分かっていただけると思いますので、イラストに背景を描くと違和感が出てしまう人、キャラクターと背景を合わせるコツが知りたい人は、ぜひ最後までご覧ください。またこのチャンネルではこれからアニメーター、イラストレーター、漫画家など絵を仕事にしたいと考えている人に向けて有益な情報を発信していますので、よかったらチャンネル登録と新着動画をいち早く見られるように通知設定の方もよろしくお願いします。今回の動画はライブ配信の切り抜き動画となります。音声が聞きづらい部分もあるかもしれませんがご了承ください。それではやっていきましょう。今日はイラスト添削でございます。初投稿になります。よろしくお願いしますと。背景との合わせ方や塗りの考え方、線画について添削いただきたいです。絵の内容としては夜更かしの歌のキャラクターを実際に背景に合わせてみたものになります。イメージ的には初めて夜の街を2人が案内してくれる感じです。手法としてはアニメ塗りを真似た塗りのイラスト A。背景と合わせて A' とする際にはオーバーレイや色トレスなどで背景に印象が合うよう工夫してはみました。ただどことなく浮いている感があります。A の段階のイラストで、A の段階っていうのは背景が白紙の段階ですね。この段階で改善点があればということで、構図、デッサン、線画、その残し方、塗り、影付けなど、背景と合わせる際に、見落としていること、どうすればイラストが良くなるかなど考えていますので、ご意見伺えればと思います。よろしくお願いします。ということですね。要は、平たく言うとですね、この人たちをこの背景に載せた時になんとなく馴染まないと。どうしたらいいのか。ということでね、じゃあどうしたらいいのか、見ていってみましょう。まずは、背景の方ね、見ていきましょう。アイレベルを考えます。アイレベルっていうのは、小視線が集合している場所なので、ね、この地面に対して平行になってそうな線をね、2本結んであげる。この辺がアイレベルであるってことがわかると思います。アイレベルは水平線とか地平線のことを言うので、あれ、アイレベル地面に埋まってんなぁなんて思うかもしれないですね。それはおかしいんじゃないですかなんて思うかもしれないですけど、この場合、坂道である。要は、この道自体が地面に対して平行でない。地面の傾斜によってね、アイレベルが変わってくる。平らな地面にこのカメラマンが立っていたとしたら、アイレベルがここになる。ってことですね。要は水平線がここであるってことですね。地面が坂道になってるってことがね、建物の形状からもわかると思います。まずね、ざっくりとここがアイレベルであるってことがわかると思います。ここにレンガのここに模様があるんで、これを頼りに書いていけばよかったですね。アイレベルここだよっていう話ですね。そうすると何がわかるか。例えば、このパースに合わせて地面と平行な箱を置いてみたとしましょうか。アイレベルより下にあるものっていうのはこういう風に見える。箱がね。で、アイレベルにかかってくるものに関してはこういう風に見える。そして、アイレベルより上にあるものっていうのはどう見えるかっていうと、下の面が
こう見えてね、こう見えてくるわけですね。そしてこの箱がこっちに回転したりした場合ね、奥に向かう線はアイレベルの方に向かって収束するんで、こんな感じに見えるかもしれないですね。まあなんとなくわかりますかね。ってことはね、どういうことかっていうと、顔の立体がこういう感じに見える。つまり、この人を見たときにですね、こっちの方がこっちに向かって上がっていっちゃってるんですね。つまり、本来手前から奥に向かうのに、アイレベルに向かって収束していかなきゃいけないのに、アイレベルこうですからね。全くあさっての方に収束していってしまっている。つまりこの人は奥の肩をぐいっと上に持ち上げてるっていう風に見えちゃう。だから肩の傾きとしては、こっち向きにこういうボックスの体になっていて、顔もさっき言ったように顔の面が奥に向かっている場合はアイレベルの方に収束しなきゃいけない。顔の角度傾ければ別にこうなんなくてもいいんですけど、どっちかっていうとこういう角度の方がより自然であるという気はします。パースをまず割り出して、それに対してこの人が乗っかっているのかどうかっていうところですね。なので、ざっくりとしたパース感でいくと、この人はこういった構造体をイメージして描いていってほしいということですね。ところが、肩の傾きやら、腰の傾き。腰の部分はね、こっち向いててもいいんですけど、肩もこっち向いちゃってる。だから、アイレベルがこの辺にあるように見えちゃう。これだと。っていうのが、一番の欠点かなっていう感じですね。で、顔の傾きに関しては、アイレベルより上にあっても、こういう傾きでね、顔を撮ることはできなくはないけど、写真の撮り方によっては、こういう風に見えなくもないんで、意外とね、こういう見え方できちゃったりもするし、アニメ的な演出として顔見せたいよっていうのもあるんで、嘘のつき方によってはこれでもありかもしんないけど、でもこれだとね、首折れてるように見えないこともないんで、ちょっとその辺、微妙なラインかなっていう感じはしますね。で、こっちの人もそうっすね。肩ここだとしたら、体の向きはこうなって、歩いてるから腰がちょっと前に傾いててほしいな。こう来ていてほしいと。そうすると、この部分が、ちょっとあてなって感じになっちゃう。だから、肩、この辺かなっていう感じはしますよね。で、頭もそうですけど、基本的には煽りなんで、この首の下の面が見えるような回り込みの描き方で描いてほしいと。下から見てる感じを意識して描いてほしいなっていうことですね。で、ここに首が繋がっててもいいと。頭はこれは煽りであると。で、こっちから下は俯瞰というところの書き分けですね。こっちの人も一緒です。だから背景からアイレベルを割り出して、それに対して煽り、俯瞰をしっかり意識してキャラクターを乗せるってことが、こういった背景がある場合大事だと思います。なんで、このイラストがいいとか悪いとか、そういうこと以前にですね、パースに乗せて描きましょうというね、話でございます。ということでね、一旦描いていってみますか。1、2、3.5 等身ぐらいかな。1、2、3.5 等身なの。また下ここじゃないといけないじゃん。1、2、3.5 等身。ここに足来なきゃおかしいでしょ。このマント、お尻よりちょっと下ぐらいでしょ。これは長すぎる。この辺にないとおかしい。頭身がね、そもそも合ってないってことね。その辺もしっかり見てあげてくださいと。で、胸がこう乗っかっていて、姿勢ちょっと良くして、で、振り返っている。お尻、また下よりちょい下に下がるぐらいにしてあげて、こっちの足、こっちの方がいいかな。で、こっちの腕ちょっと前にやっていい感じにしましょうか。だから、この人ね、少なく見積もっても、これぐらい。こんぐらいですよね。で、反対の人。ここに頭がいいんですけど、ちょっと一旦パースに合わせて描いていってみましょうか。ただ、ちょっとね、これでも首の角度きついかなって感じがするんで、もうちょいこっち向けましょうかね。側頭線、この辺。鼻のラインがこ
この辺に来た方がいいかな。で、目の位置、ちょっとこっち向きで、僧帽筋がこう入っていて、で、肩、こっちが上がるわけですね。頭身だけ見たいな。1、2、3.5 頭身ぐらいですね、この人もね。ってことなんで、1、2、3.5 頭身ぐらいになってんのかな。うん。だからこっちの人は頭身合ってそうだな。これ、元の絵見てみると、首の回り込みもこういう回り込みになってるけど、アイレベルより上にあるんで、回り込みとしてはこういう回り込みにしたいわけですね。この辺もやっぱ違うところかなっていうね。っていう感じになると。で、顔もこの角度ですね。元の絵だと顔の角度がこう斜めになっちゃってるけど、パースに合わせて考えたらこうなんで、これを踏まえて考えると、この角度に合わせたいということですね。まあ一つそれを踏まえて書いていただきたいと。まあこれぐらいな感じがいいのかな。パースに合わせて考えるとっていう話ですけど。つうことでね、まあ一旦これに合わせてキャラクター描いていってみましょうか。こうかなっていうね、感じですかね。こうするとパースに合うという気はしますと。この男の子の方が特にこっちに向かって倒れているように見えちゃう。アイレベルを考えたらこうであると。アイレベルに対してこういうボックスをまず考えて、それに合わせてキャラクターを描いてあげると。そうしないと、こういう背景があった時にパースに乗ってないように見える。パースに乗せて描く。ってことを意識してもらいたいというお話でございます。まあ、あとはアニメ塗りで色を落としていってみましょうか。キャラ表は基本色なんで、これ夜色とかね、夕方色とかって絶対出るんですよ、設定で。まあでもちょっと一旦基本色で塗っていってみましょうか。まあ、こんぐらいですかね。いかがでしょうかね。背景との合わせ方や塗りの考え方、線画について添削いただきたいですということで、背景がない段階でのイラストの改善点と背景と合わせた時に見落としていることを教えていただきたいというような内容でしたが、まずね、アイレベル。
を背景から読み解ける情報でね、しっかり取ってあげる。この場合ね、だからここの赤い線がアイレベルになるわけですけど、これに合わせてキャラクターのパース感を見てあげるわけですね。そうするとね、箱で考えるとこんな形になるので、これに合わせてキャラクターを煽り、俯瞰を意識してね、描いてあげなきゃいけない。それを踏まえて描くと、こんな感じになるという感じでございます。で、原作というか、キャラクター設定通りの色味で撮るとですね、ちょっと背景と色が馴染まないんで、レイヤーの新規色調補正レイヤーから色相サイド、明度を入れてちょっと暗い感じにして背景と馴染む色をなんとなく探ってあげました。とにかくですね、このパースに合わせてキャラクターのボックスがどっち向いてるかっていうのは意識してあげないと、例えば肩の傾きとかね、顔の傾きとか、そういう部分がおかしなことになっちゃうよというお話でございました。背景と合わせるときはですね、背景のパース線を書いてあげてください。そしてそこに仮でボックスで人を乗せてみると。そうするとボックスのパースがどっち向いてるのかっていうのがわかるので、肩の傾きとかね、腰の傾き、顔の傾きなんかを合わせやすくなる。そんな感じでやってみてほしいっていうことでございました。いかがでしたでしょうか？ということで今回はパースに合わせてキャラクターを描くコツについてお話しさせていただきました。こちらの動画も一つの参考にしていただければと思います。ここで重要なお知らせ。ライブ配信で描いた絵をまとめた本、イラストスキルアップのための絵の練習ノートがブースにて発売中です。下書きと線画がセットになっていますので、手癖や迷い線、人物を描くときにどこにポイントを置いているのか、どこを省略しているのかなど、絵を描くときの参考に、ポーズ集としてポーズのアイデアの参考にも使える一冊となっていますので、興味がある方は概要欄のリンクをチェックしてみてください。また、ヒデチャンネルオンラインサロンでは、平日毎日日替わりで教材を使って解説しながら進める絵の講習会やイラスト添削など、絵が上手くなりたいと思っている人に向けていろいろなことを発信しています。コミュニティも充実していますので、もっと一緒に勉強したい方、お絵描き仲間が欲しい方は、サロンの方もぜひご利用ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。